ここまで来るのも一苦労だったな。心臓音を止めてください。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。どう行けばいいのかしら。ここから行けんくね普通に行けんくね。遠回りで行ったらいいんかな。怖いです。近くで足音を立てるけんあれやけど、遠くから行けば見つからないんじゃねっていう。ああ、怖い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 。どんどん遠ざかっていくんやけど、私。辛いよ。でも、この辺から。あ、行けそう。よし、やっぱり遠くから行けば、バレない説。さあ、それで？おっと、いけた。ああ、やったー、光る竹の力でこの場所からやり直せるようになった。やったよー。で、あとは、霊剣林の奥を目指そう。目指します。振り返りそうやね、ちょっと。いや、頑張っていこう。深い漢方でねえだ。何深い漢方って。よいしょ。身代わり人形。ああ、身代わり人形を置いていきたい。行け、私。なんかめっちゃいろいろおるけど。バクとハリー。はい、見つかった。怖い。38%。いきなり2人に見つかったってことか、私。目的地はどこですかね。あそこか。まっすぐ突っ切ればいいんだけど。あ、こういう時こそ馬が欲しい、馬が。やめてー。助けて。95% だよ、95%。あ、ドクドクやってる。怖え。あ、あっこじゃない、目的地。あ、もうこの先、妖怪おらん。いける、いけたー。ほら、これや。ふぅ。来たよ。これは刀？刀なの？お。岩に刺さった大きな槍。これが白虎大霊槍か。か、槍か。へへ。ここまで来るのも一苦労だったな。心臓音を止めてください。ほんとだよ。おっかなすぎるよ、あの虎。よし。これでついに妖精剣が全部揃う。なんだ？勝手に持っていくつもりか？ん？白虎？白虎とあの虎は別なの？なんだ？別人？へえ、人間と妖怪に鬼族の兄ちゃんまでいるのか。随分変わった組み合わせだな。俺が見張ったってのによくここまでたどり着いたもんだ。いや、やっぱり同じか。だが、これ以上はダメだぜ。なんか可愛い。お願い。待って。私たちどうしても白虎大霊槍が必要なんです。お嬢ちゃんには悪いけど、こいつははいどうぞとは渡せないな。この剣舞魔人白虎より強いやつしか白虎大霊槍は使いこなせないぜ。そんなこと言われても、私たちにだって引けないわけがあるんだから。スザクやゲームだって認めてくれた。もう僕たちだけの力じゃないんだ。みんな！みんなの力で、空泣きから世界を守るんだ。へえ、空泣きか。なるほどね。あの須崎やゲームのおっちゃんが認めるとは、ちょっとは腕が立ちそうだな。おお、びっくりした。お前らに力などいらん。俺だけで十分だ。いやいや、ダメやろ、それは。我が同胞、同血の死に報いるため、そして、我ら鬼族の悲願を達成するためにも、その白虎大霊槍、渡してもらうぞ。お、鬼族の兄ちゃんもやる気満々だな。いいぜ、この俺の試練、受けてみろよ。どうしてもこいつが欲しいって言うなら、お前らみんなまとめてかかってきな。この俺より強いかどうか見定めてやるぜ。疾風陣雷の刀身白虎。おお、いきなり戦闘。
白虎が現れた。よし、行くか。バトルスタート。これはちょっと、青龍がいける。青龍シャドウサイド。あれ、白虎消えませんでした。俺の速さについてくれるか。神なるタイガ。ちょっと待って、マジで。はい、小悪魔。ちょっと待って、どこにおるの。ヤッコどこ。これか。悪魔的立ち上げ。おっと、ジャーボー。ちょっと待って、怖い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 。ちょっと待って、強くね。めっちゃ強くね。ちょっと待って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 。ごめん、血を出せ。はい、ヒロニャおいで。お、シャドウサイド。ことは100猫列だ。はい、交代。夏目人気な変化ガード。怖いよ。ウリボーおいで。あ、ウリボー来ない、来ない来ない来ない。あ、なにこれ、回復。イエーイ。しかもこの世の中めっちゃなんかスピード上がる。へえ、結構やるな。ちょっと甘く見すぎてたかな。でもまだまだ遅いぜ。お、ドローン。なになになに、もしかして今のままでは勝てないとか。は、早すぎて全然追いつけないよ。なんとかならないのあれ。ちょくまかと動き回って厄介だな。お前ら思ったよりはやるじゃねえか。何、もしかしてくれる。でもこの白虎大霊尊使い手としてはまだまだ認められねえな。え、最後の妖精剣は目の前なのに。そんな、ここまで来て。僕にもっと力があれば。不動明王、みんなを揉める力を僕に貸してくれ。なんだ？まさか不動雷鳴拳が復活したのか。やった、トーマの声に応えてくれたんだね。お、マジで。よく寝たぜ。え？トーマもびっくりしとるやん。なんか不動明王がちっちゃくなっちゃってるんですけど。君は。俺様は超ウルトラスーパー最強の不動雷鳴拳から生まれた不動明王様だ。ちょっと、いやいやいや、ちっちゃいし全然不動明王じゃないし。なんだ。まさかお前不動明王なのか。おお前白虎じゃねえか。お知り合いみたいね。なるほど。まあお互い剣魔人同士だもんな。なんだよその姿。そんなんじゃ戦えないんじゃないか。残念だぜベイビーちゃん。ベイビーじゃねえ。かわいい。まあ赤ちゃんではないけど。なんつうか不動明王のちっこい版だから、不動明王ジュニアとか不動明王ボーイって感じだな。不動明王ボーイ、クールなうるさにぴったりの名前だぜ。いやいやいや、バカにされてるんだよ、大丈夫。の不動明王ボーイ合力、名前が確定してしまった。なそんじゃ俺様のことはこれから不動明王ボーイ様って呼べ。それでいいんだ。ボーイもベイビーも変わんねえけど、あの堅物の不動明王がこうなるとはな。無理やり不動雷鳴拳を使おうとしたから不完全な子供の姿になっちゃったのかな。そういうものなのかな。でも不動雷鳴拳の石化は溶けたみたいだ。強いのこの子。不動明王ボーイ、白虎大霊尊を手に入れるために僕たちに力を貸してくれないかな。さすがにベイビーちゃんに負けるほど俺は弱くないぜ。なんだと？お前いつもゲームにげんこつ食らったくせに。どんだけ前の話をしてるんだよ。おい、最強の俺様の力を貸してやる。覚悟しやがれ白虎、俺様の本気を見せてやら。なんかただの友達同士の喧嘩みたいになったけど、ベイビーだから手加減はしないぜ。さあかかってこいよ。お、再会ですか。
つけれる。あ、なんか清流別、清流じゃねえわ、不動明王っぽいは別枠なんやね。神なる絵画。オッケー。お、グレートバレ全能力アップ。あれってか、あれよ、あれはどうなったの。あ、ごめん。ああ、ウリボーおいで。あの、ドローンはどうなったん。あ、ここで終わってしまったけんの。いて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 い。シーン。よし、来い。違う。みんな元気。あ、いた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 。なんかスピードめっちゃ速いし。サボんなよ。不動明王ボーイ、あんな張り切っといてサボんなよ。ボーイがめちゃくちゃ暴れ回ってるんですけど。痛い痛い痛い。あんなに小さいのにすごいパワーだ。じゃあ、火の鳥。幻獣召喚。どうしよう、風。いや、これしかないんか。朱雀召喚。いけ。もう終わった。あ、白熊グレートか。危ない。そして悪魔的ピカチュアギル。全然違う方向やったけど大丈夫かな。この中何、体力、体力じゃないかな、よく分からんけど。あ、必殺ゲージマックスや。じゃあ秋のり。あ、ドローン到着するよ。なんかこれ役に立ちそう、みんなに使ってもらおう。ちょっと待って、とりあえずメンバー交代待っとったらできそうにもないんで。はい、トーマと交代して。ちょ待って、危ない危ない危ない。脅威召喚ゲーム。そして宝剣断獄斬。何、アイテムが届いた。これは痛い痛い痛い。あ、めっちゃ回復した。やった、ありがとう、助かる。危ない危ない。さすらい玉どこ、さすらい玉。え、さすらい玉どれ、どこどこどこ。え、ないやん。あった、ヘイ。レアアイテム入手確定。そんなこんなしているうちにやられそうだわ。あ、待って待って待って、無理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 。怖っ、避けれんかと思った。おお、やったね、いいね、僕たちの勝ちだ。ふう、レアアイテムは金のこけしか。なるほどね、高く売れるんかなあれ。お前ら強いな、気に入ったぜ。ベイビーちゃんとはいえ、不動明王が認めただけのことはあるな。だから俺様はベイビーじゃなくてボーイだっての。あんま変わんない気がするけどな。ま、ビャコとの勝負の決着もついたし、俺様は帰るとするぜ。なんか人暴れして眠くなってきたな。じゃあな。楽しそうだね、なんか。妖精圏に戻ったんだね。まあ、これで最後の一本も揃った、ね、剣舞魔人ビャッコ、空泣きを倒すために力を貸してほしい。ああいいぜ、お前ら強いし、剣舞のおっちゃんやスタッフも認めてるみたいだしな。ありがとうビャッコ。うん、それに空泣きの噂は俺たちの耳にも入ってきてるしな。妖魔界でも空泣きの動きが活発になってきてるからな。いつもより厳しく侵入者は見張ったんだ。めっちゃ怖かったよ。うん。空泣き、もう人間界もこの妖魔界もこれ以上好きにはさせられないわ。ああ、お前たちの世界を守りたいっていう気持ちは分かった。守るべきものがあるなら強くなれる。俺はお前たちを新たな力の使い手と認めよう。我が力の封印を解き放ち、真の使い手に宿さん。入れよ、白虎大霊装。ふう、かっこいい。やったね、これでゲット。白虎大霊装、白虎大霊装を手に入れた。
ゲームマジン白虎を憑依召喚できるようになった。ああ。そこの兄ちゃんはアニマス天上教の使い手だな。俺の幻獣の力、お前に預けるぜ。白虎ディスコを手に入れた。幻獣白虎を召喚できるようになった。パッと見てわかるんやね。おお。妖怪ウォッチの形でってことかな。あの大きな虎の姿か。頼もしいな。ありがとう、白虎。よし。ついに5本の妖精剣が揃ったんだ。これで夏目を覚醒させられるな。ちょっと怖いけどね。ななで、覚醒するにはどうしたらいいんだ。方法は知らんとかないよね。天に誠近き霊長の妻を総覚に山のいざらきにて5つの宝剣を捧げ解放の儀を行うべし。ん、朱雀のところ、はあ、と鬼姫に関する書物には書かれていた。場所はおそらく妖魔界にある双剣山のことだ。そっか、双剣山か。でも山は2つあるよね。宝剣、妖精剣を捧げるのはどっちだろう。いや、霊長とは朱雀のことだろう。朱雀総天山が封じられていた東の頂は儀式の場所で間違いないはずだ。双剣山、あそこに行けば主家として覚醒することができる。さあ行きましょう。決意は固いね。うん、急いでるんだったら霊剣林の入り口まで送ってってやるよ。ありがとう、白虎。なんてったって俊足の白虎様だからな。あっという間だぜ。おお、助かるぜ。でも途中で落としたりはしないでくれよな。うん、朱雀的な。じゃあお願いね、白虎。まあ朱雀っていうか、あれは謎の鳥、大きな鳥。ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、ってことでこれで5本の妖精剣が集まった。あとは主家の復活。もうそろそろなんかラストが近くなってきた感じがするね。